節外れの暖かさで桜の開花が一気に進んでいます。目黒川の桜並木見てみますと、徐々にではありますが咲いてますね。周りのつぼみもふっくらとピンク色に色づいています。皆さん、青空の下お花見楽しんでます。東京の名所、目黒川沿いの桜並木、青空に薄ピンクのソメイヨシノが映えます。絶好のお花見日和となった今日、待ちに待った花見客で沿道はにぎわっています。この時期に満開って聞いてたんで来たんですけど、ただどうでしょう、五分咲きぐらいなんですかね。これはやっぱり期待してた部分ありました。めっちゃ期待してました。でも咲いてるとこ見れてよかったです。3月最終日の今日、東京の最高気温は7月上旬並みの 28.1 度まで上昇し夏日を記録。沖縄・那覇の 24.6 度を 3.5 度も上回っています。3月の記録を11年ぶりに更新し、観測史上最も高い気温となりました。冬から春への移ろいを通り越して夏の陽気です。暑くないですか、この学校。大丈夫ですか。俺95だな。元気ですね。元気な振り。これから上野行くんだよ。自転車ですか。自転車。95歳の男性は自転車でお花見巡りです。去年東京は最も早い開花だったため、目黒川沿いは3月下旬に満開を迎えていました。今年はまだ見ごろが先になりますが、目黒川沿いの飲食店では日の光を浴びながらテラス席でお花見ランチを楽しむ人たちも。冷たいドリンクで喉を潤します。お花見の限定メニューとして桜のノンアルコールカクテルを味わえます。うわ、すっきりしてる。美味しいですね。これ下に桜のほんのりとした甘いシロップとミントがたくさん入っているので、爽快感たまらないですね。ようやくそのお花見で喜んでもらえる時期が来たなと、はい、いうふうに感じてます。下町の名所も盛り上がっています。いやー、これ何人いるんでしょうか。もう至る所からですね、賑やかな声が聞こえてくるんですよ。まだまだつぼみの数多いですが、一足早いお花見、皆さん楽しんでいらっしゃいます。 JR 錦糸町駅前にある錦糸公園、およそ160本のソメイヨシノはまだ咲き始めですが、しだれ桜がきれいに咲き誇っています。老若男女がそれぞれのお花見を堪能。なんかおしゃれなピクニックで準備中でました。19歳の女性たちは SNS にアップするため、完成、おしゃれなピクニックを楽しんでいました。季節外れの暑さとなった今日は、全国の70地点で3月の観測史上1位を記録。関東のトップは東京府中で 28.6 度、続いて練馬の 28.5 度と真夏日に迫る暑さです。山梨の甲府も 28.6 度、3月としては94年ぶりの高温になりました。
雪景色が広がる北の大地、北海道では人々の記憶に残る光景が今日で最後に。 JR 根室線の一部区間で運行が廃止になります。ドラマ北の国からで第1話のロケ地にもなった布部駅では、多くの人たちが別れを惜しみます。ドラマの始まりの地っていうところの最後っていうところは、本当に地域の皆さんと、まあ、温かく送ろうということで、準備してまいりましたけど、やっぱり寂しいのが一番ですね。